絵の具が1層目、2層、1層目乾いて2層目薄く塗りました。で、今度はだんだんこれから濃い色を塗っていきます。まずこういう花のところを塗っていきます。先ほども説明しましたけど、薄い色から濃い色を塗っていきます。で、だんだん濃い色を塗っていきます。白い花の影のところは少し青を使ったり、黄色に白を混ぜた色を使ったりするといいと思います。花なので、あんまり青い花もあんまり見ないので、ちょっと冬場なんで、こう白い形で塗っています。で、続きまして、この部分の影のところ、あと布の縫い目などを塗っていきます。これももう乾いてますので、上から新しい色を塗っても大丈夫です。で、ちょっと今塗って、こう
自然な感じを出すために今ここ塗りましたので、そこにこう筆を洗ってちょっと水を浸しています。これで伸ばします。そうすると自然な感じでになります。こう急に影が出てるんですけど、急に影を出さずにこうやって水で伸ばすと自然な形で陰影がつきます。陰影、光と影の調子が出てきます。では続きまして、今度はこの頭の部分をやっていきます。これも黄色がもう乾いてますので、この上から新しい色を塗ります。で、赤の帽子のところも影のところをもっと濃い色で塗ります。もうだいたい乾いているので、上からもう一度影の部分をしっかり塗ります。ここで黒い絵の具を使わないように言われるかもしれませんけど、黒は絵の具の王様ですので、ぜひ使ってみてください。黒はいろんなところで応用が効きますので、ぜひ使ってみるともっと面白い絵の表現が広がって面白いと思います。ではちょっと第2部はここまでにしておきます。